ええよ。気づくの遅っ。今日もね、どんだけ出てくるかな。あ、行ってしまった。よろしいですね。引っ張ってもらうんですが。怒ってる。よろしいな。よろしいな。ええな。じゃあ行こう。ビューンって。これやな。あ、怒っていきました。お嬢さん邪魔。どうか掃除機かけたいですけどね。あ、引っ張られてない。あ、今日はあかんかった。あらまあ。両方かけてたわ。じゃあ行こう。あれまあ。両方でいただいてます。よろしいですな。どいてもらっていいですか。足が短い足が怒ってる。どけたらええやん。なんでそこに乗らんなのよ。どけたらええやん。怒らんと。お嬢さん。気悪いな。何しやがるって言うとき。